こんにちは。いつも YouTube ご覧いただき誠にありがとうございます。動画の中でご紹介している材料やツールなどは概要欄でご覧になれます。どうぞご覧ください。さて、今日は、カクテル色シリーズ、鮮やかな、緑のカクテルをご紹介したいと思います。カクテル名はモッキンバード、モノマネ鳥という意味です。使う材料はテキーラ、ペパーミント、グリーンリキュール、そしてフレッシュライムジュースです。分量は、30ミリ、15ミリ、15ミリ以上をシェイクします。カクテルの仕上がりのアルコール度数は、およそ22度です。出来上がりました。味わいは、ペパーミントが入っていますので、すっきり、爽やかな味わいです。どうぞお召し上がりください。